皆様こんにちは。お元気ですか？架け橋会員の中村あかりです。自粛生活をする中でシャンソンを聴いたり歌ったり、毎日音楽に勇気をもらっています。皆さんは朝の連続テレビ小説エールご覧になってますか？小学生の頃、運動が苦手だった雄一少年はかけっこで転んでしまいます。その時、森山直太朗を扮する音楽の先生のハーモニカの曲を聴いて立ち上がりゴールするんです。音楽の力って素晴らしいですよね。おうち時間が長くてすっかりテレビっ子になっています。もう一つ、最近見たドラマ「仁」の中で、神は乗り越えられる試練しか与えないという言葉が印象に残っています。今の私たちにぴったりかなと思います。本当に大変な時ですが、皆さん前を向いて頑張りましょう。ご一緒に歌える日を楽しみにしています。ではまた。